さーて頑張るがうわだうわどほっほっうわうわほっうわだうわほっどそっちゃうわほっ倍に力を貸してけろそっちゃうりゃらうりゃらうりゃらドドンうりゃらうりゃら通信です。全ターゲット沈黙。次の作戦区域に移動してください。敵の増援の確一息認つげるな解除してください。なうわほいうわうわだうわほいほいだほいここで決めてやるほいうわうわだそっちゃだうわだターゲットの機能異常を停止。ターゲットの撃破を確認。さすがです。通信です。すべてのバイス反応の消滅を確認。次の作戦区域に移動してください。敵の増援を確認。一息つげるな解除してください。うわだそっちゃなんのうわほっうわ倍に力を貸してけろドドンうりゃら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 どうわそっちゃドドンうわうわうわ最上の部位損傷を確認。うわほいうわどうここで決めてやる